西木町公園は、仙台市都心部北側に位置する、住区基幹公園である。当園は、北側を定前寺通り、東側を、あた上杉通、南東側を大仏前通り、南西側を指導区画街路南19号線、指導西木町公園南線、指導西木町公園再線の各々一部区間が、作る複雑に曲がる道によって囲まれる、外区内にある。 当該区の多くを占める仙台上町団9面に、東苑、NHK 仙台新放送局がある。東苑は、仙台空襲で被災した仙台育英、中学校劇長校舎所在地などに、戦後の戦災復興事業の一環として計画され、東北三県国体に合わせて、先に仙台市、レジャーセンターを設置し、同行移転後、都市公園法の交付と同時に開園した。 オフィスや専門学校、予備校が集まる本町、西氷町に囲まれる憩いの公園として、定前寺通りを挟んで、東園の北西に所在する、高等大公園とともに、市民から親しまれている。1975年度撮影の国土、交通省国土地理院地図、空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに、作成西氷町公園は写真右下。 園内には1998年まで存在した仙台市レジャーセンターが映っている。その他、レジャーセンターの左上に、同1975年新築移転して、解消したばかりのホテル、仙台プラザ、写真中央に高等大通りのクランク解消前の高等大公園、写真左上に仙台市役所、中央上に、 高層ビル構えの宮城県庁舎などが映っている。なお、当写真は、仙台市電の営業最終年度に撮影されており、定前寺通りの高等大通りより、東側の平洋軌道区間には、現在のような街路樹が植栽された、中央分離帯がない。1984年度撮影の国土、交通省国土地理院地図。 空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに、作成仙台市電廃止により、レジャーセンター前駅も廃止されている。なお、高等大公園では、仙台市営地下鉄南北線の建設に伴う、高等大通りのクランク解消工事が行われている。当地は、仙台城の北東すなわち鬼門にあり、江戸時代初期の17世紀は、 団球崖上の仙台上町団球南西園には、江東台から停前寺、関気委員、仙院、委員、柳川八幡などが仙台城下町を見下ろすようにずらりと立ち並び、一段、低い仙台中町団球から団球崖を登る参道を各々備えていた。また、寺社の裏手の道である、劇場沿いには、武家屋敷が並んでいた。1681年、 現在の東園の地にあった柳川八幡が、滝沢神社との社地交換で、広瀬川岸の川内に遷入すると、跡地に、滝沢神社及び東学院が建てられた。同時の境内には、伊達綱宗が、園児堂を建立して、大仏を安置したため、現在の東園の東側の道は、道新町との町名が後に、大仏前と呼ばれるようになった。元六年間になると、 当地には他に安楽寺、木寺記寺、光明院などの寺院も建立された。明治維新の廃藩地圏で、仙台藩が消滅すると、藩の後ろ盾がなくなった当地の寺社は、大正寺や大仏堂、滝沢神社などを除いて、廃寺となったようである。明治中期になると、現在の当園の地の北側が改作され、段丘外科の定前寺通り東端と、 崖上の朝廷の生誕とを結ぶ道路が新設された。また、現在の東園の地にあたる自社跡地に、県立宮城病院が移転、開運する。しかし、同病院は、東北帝国大学以下大学附属病院となる、計画のもとに1911年に来た四番町に、新築、移転した。同病院の跡地には東本願寺別院ができ、また、大正期から、 昭和初期にかけて、仙台育英中学校、斎藤法恩会の各施設、私立幼稚園などが設置され、定前寺通りの新道区間には、仙台市電が開通した。1945年7月10日の仙台空襲で、当地は焼け野原となり、戦後復興事業によって、公園とすることが決まる。園内となる、予定の地にあった寺社や学校は次々移転され、 国民体育大会の開催に合わせて1952年に仙台市レジャーセンターが開館し、1956年には同センターを含む地域が西木町公園として開園した。1998年にはレジャーセンターが閉館し、当園は2004年に全面リニューアルしてオープンした。その際にミスト噴水のオブジェを中心とした広場なども設置された。 ミスト噴水は2008年10月以降、衣服が濡れるなどの中止要請や高額な水道料金の問題で断続的に休止し、現状では電気系統の故障で修理見合わせにより停止中。1952年の東北三県国体に合わせて仙台空襲で被災した仙台育英、中学攻撃調校舎の所在地に仙台市レジャーセンターが開設された。 同年、同センター内には、仙台市科学館の前身となる、サイエンスルームも設置された。1956年4月に、同センターを含む、劇場校舎跡地に、西木町公園が開園するが、同月交付された、都市公園法の第4条により、園内建築物の建設面積は2%以下と、定められた。同センターの建設面積は、 当園の面積の2%以上であり、不適格施設となってしまった。1998年に、北仙台に、仙台市青葉体育館、仙台市武道館が開館したため、老朽化していた道センターは閉館となり、当園の不適格状態も解消された。仙台七夕祭りと仙台港のページェントの、期間中は観光バスなどの駐車場となる。ありがとうございます。